あの子と出かけて少し気分が上向きになった。だけど何も解決してない。私らしいパフォーマンス、それにエマのこと。あら、何かしら。え？え？カリンちゃん、カナタちゃんはここだよ。そんなに急がなくてもよかったのに。だって大事件だって言うから。大事件には違いない。だって今日ははるかちゃんのライブだもん。え？その顔は、なんだそんなことって思ってますな。せっかくだけど、私遊んでいられないのよ。考えなきゃいけないことがあるから。いいからいいから、かなたちゃんを信じて。駆けつける価値のある大事件で一大事には違いないから。ほら、行くよー。かりんちゃんかりんちゃん、一番乗りだよ。最前列確保成功。一番前取れるか心配だったんだよ。はい、かりんちゃん。ペンライト？うん、はるかちゃんの応援に必要だからね。あなた、張り切ってるわね。かりんちゃんだってすぐ夢中になるから、かなたちゃんが保証する。はー、早く始まらないかな。みんな、今日は来てくれてありがとう。とってもとってもとっても嬉しいです。今日は心を込めて精一杯歌います。みんなに私たちのハートを届けます。最後まで楽しんでいってくださいね。にゃー、はるかちゃん、はるかちゃん、ラブリーはるか、ラブリーはるか、はるかちゃん、宇宙一かわいい。ほら、かりんちゃんも声出して。かなたちゃんたちが全力で応援するから、スクールアイドルも輝けるんだよ。そうね。ラブリーはるか、ラブリーはるか、はい。ラブリーはるか、ラブリーはるか。はるかちゃんと目が合った。はぁ、燃え尽きた。心地よい疲労感と満足感、たまらんぜ。普段からは想像もできないテンションの高さね。かなたって、あんなに大きな声も出せたんだ。それはかなたちゃんだけじゃないよ。周りのお客さんだって、かりんちゃんだって大声出してたじゃん。すごいよね。多分ここにいるの50人くらいだよ。それであんな大声援って。そうね、ステージからの熱気で全身が痺れるように汗ばんで、いつの間にかはるかちゃんたちのことしか見えなくなってた。はるかちゃん楽しそうで、パフォーマンスもどんどん良くなってさ。かなたちゃんたちの声が届いてるんだなーって感動した。へえ、私も感じた。はるかちゃんがすぐ目の前にいるような存在感、ここにいるみんなとの一体感。かりんちゃん、お客さんとしてライブ見るの初めて？そうね、こんな風に見るのは
初めてかもしれないわ。それ絶対損してる。こうやってスクールアイドルを楽しむのだってありだよ。楽しいもん。かなたの言う通り、すっごく楽しかった。こんなに楽しいものだなんて知らなかった。あ、私も、こんなライブができてるのかしら。私のライブを見に来てくれている人たちは、こんな気持ちに慣れてる？お姉ちゃん！はるかちゃん！お疲れ様！すっごくすっごくよかったよ！見に来てくれてありがとう！かりんさんもありがとうございました！こちらこそ、最高のライブをありがとう！楽しくてあっという間だったわ！はるかちゃんのファンになっちゃった。おー、ありがとうございます。すごく嬉しいです。力になります。私こそかりんさんのファンです。ちょっとちょっと、かりんちゃんってば、うちのはるかちゃんのことを虜にしないで。お姉ちゃん恥ずかしいよ。恥ずかしくない、そこだけは譲れません。じゃあ私着替えがあるからもう行くね。かりんちゃん、なんだか難しい顔になってる。どうしたの？ちょっとはるかちゃんたちのライブを見て気づいたことがあって。かなたちゃんに話してみてよ。私、エマと喧嘩しちゃったの。エマに図星を刺されて感情的になっちゃって。でも私は間違ってない、選んだ道は正しいって思ってた。だけどやっぱりエマが正しいのかも。私、応援してくれる人たちのこと見えてなかったのかも。ステージは、スクールアイドルだけが作っているんじゃない。みんなで作るものなんだわ。なのに、自分一人で会場を支配しているような気になって。一体何様？エマじゃなくても呆れるわ。情けない。ごめん。いきなりこんな話されても困るわよね。私これで。待って待って、かりんちゃん、一人になりたいのかもしれないけど、今はダメだよ。かなたちゃん、返しません。あのね、落ち込んでる時は一人になっちゃダメなの。どんどん深みにはまるだけだよ。それ全然解決にならないから。かりんちゃん、もう少し付き合って。